茨城県の格安キャンプ場、乗り入れ可能で、1泊500円、森林の森。おはようございます。前回の雨のキャンツーで、体調を崩してしまったおっさん。まだ本調子ではないが、休みが来ると、キャンプに行きたくなってきました。これもある意味病気かもしれません。ってことで、様子を見ながら走ってきます。本日の走行ルートは、こんな感じ。Google マップに導かれるまま、170キロ走りました。朝9時14分、出発。2時間ほど走って、栃木県にある渡良瀬遊水地。ここにミミズクがいるって知ってからは、近くを通るとき、たまにですが寄っています。まあ夜行性ですから昼は見えないそうですが、景色が良いしねー。目的地に到着。あ、ここでいいですか？ここが受付。管理棟の写真を撮り忘れたので、走りながら説明。やってきたのは茨城県水戸市にある森林の森キャンプ場。料金は1泊500円。両予約とあったので自分は前日に電話で予約しました。当日の受付もしてもらえるようなので、気になる方は電話してください。ゴミはすべて持
当たりがいいところがいいかな。でもう一回修正して。なんだっけ、ボルノの打ちっぱなしがあるじゃないか。でもやっぱり林が風よけになりそうなので、こっちかな。なんといってもキャンプは、雰囲気が大事だしね。ってことで、ここを、キャンプ地とする。設営前に設備のチェック。こちらはトイレ、こちらが男子で裏が女子。中はこんな感じでとっても、綺麗。個室が2個あり、ウォシュレット付きでした。隣には水場、綺麗になってますが、この規模にしては少ないかな。ついでなので薪を買っていきます。こちらが薪置き場。料金はこのカゴいっぱいで、500円。受付で料金を支払います。この中から自分で好きなものを選んで持って行ってくださいとのこと。今日は初めてなので説明してもらいました。見た感じかなり廃材が混じってます。こちらがおっさん、チョイス、あまり欲張っても消費する自信なし。廃材はよく燃えるそうなので、持っていきます。薪を頑張って運んで、サクッと設営完了。ちょっと疲れました。時間は14時31分、バイクで10分ほどのところにある、スーパー、マルトで買い出し。この後近くに高濃度炭酸泉がある温泉見つけて、行く気満々だったのですが、疲れのせいかテンションダウン。こんな時は風邪ひきそうなので、温泉は我慢します。時間は15時16分、キャンプ場に戻り大量の薪を消費するべく、焚き火開始。落ち葉をどけて焚き火スペース確保したら、焚き付け用の杉の葉ゲット。いい感じに乾燥してよく燃えます。焚き火の火力も安定したので、灰捨て場のチェック、結構いっぱいですよ。勢いで大きな薪投入したら、大量の煙にやられました。時間は15時35分、
おやつにします。今日も丸ごとバナナが安かったので、買ってきました。おいしい。焚き火、ガンガン燃やして入るのですが、買った薪全部消費するのは、無理っぽい。おやつの後でなんですが、かなり遅めのランチ、寄せ鍋うどん食べます。よく見たら作り方があるようで、はじめに具材と汁を入れにます。もちろん焚き火で調理します。この大きな薪がなかなか燃えないんです。具材が煮えたら麺を投入、さらに5分ほど温めます。麺が茹で上がり七味を入れたら完成です。それでは実食。温かくて美味しいのですが、天ぷらうどんもあって、迷った挙句、選択ミスだったかも。アルコールはいつもの氷結、無糖。最近、平日の晩酌やめてキャンプでしか飲まないのですが、あまり味がわからなくなってきました。そういえば林の入り口にも、トイレがあると言われたのでやってきました。写真で見ると綺麗に見えますが、ここはやばい。特に匂いが。素直に受付近くまで歩きます。食事はどんどん続きます。お次はサラダ。やっぱりこれ食べないと体調良くないんですよ。おいしい。少しまったり焚き火を楽しんで、時間は18時2分。お腹も落ち着いたので、お肉焼きます。和牛のステーキ肉が半額でとっても魅力的だったのですが、それでもお高い。ってことで、プルコギをチョイス。もちろんさっき使ったアルミ鍋を使って焚き火で焼く計画。あえてアルミ鍋は洗わずにそのままお肉を投入。まあ手抜きなだけですが。それでは実食。丸と特製タレのついたプルコギ、うまい。うまいしお酒も進みます。2回戦に突入。お肉も完食し時間は20時13分。そろそろ寝ようと最近始めた、寝る前の生姜湯。寝る前に甘いものは、どうかと思いましたが、買ったの忘れて出てきた団子を、パクリ。おいしい。生姜湯飲んで、あったかうまー。時間も20時30分と、いい時間なので、就寝したのですが、隣にあるゴルフの打ちっぱなしから、いい音が響いてきます。本日の使用金額。キャンプ場、500円。薪、500円。買い出し、1596円。合計金額、2596円。最後までご覧いただきありがとうございます。質問、アドバイスなどあれば、よろしくお願いいたします。続く。